家族からはリヒトなのでリー君と呼ばれてます。はい。ラーメンは激細バリカタバリカタ幅豚骨ラーメンが好きです。夏らしいことはまだしてないので、みんなで花火とかしたいです。甘いものと辛いものはどちらが好きですかは、甘いものが好きです。好きな甘いものはチョコレートケーキです。質問ありがとうございました。ツッコミがいがあるメンバーは佐野雄大くんです。いつもちょっとポケンとしてるのでいつもいじってます。はい。好きなお母さんの手料理はチャーハンと唐揚げです。あと味噌汁3個あげちゃった。はい。僕の好きな季節は春夏春冬全部好きです。僕のよく使う絵文字はこちらです。どうもニコちゃんマークです。皆さんも使ってください。僕の寝る時の体勢は仰向けです。キュウリの次に好きな野菜はトウモロコシとナスです。トウモロコシは普通に好きで、ナスはなんか天ぷらとかお味噌汁に入れるのが好きです。はい。お好み焼きにマヨネーズはかけ、でるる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 るでん、かけます。お願いします。てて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 。はい。無人島に持っていくもの一つ選べって言われたら、僕が選ぶのは寝袋です。寝袋があればずっと寝てて気持ちいいから寝袋です。はい。もし明日が地球最後の一日だったとしたら、僕はスカイダイビングをして地球が滅亡する瞬間を空中で見てます。終わりです。はい。ウィンクできますかって質問はできます。できます。はい。身長が1センチでも伸びますように。はい。これは最近はみんなでダンスをしてる時間が好きです。イエーイ。ダンス頑張ります。モモンガです。モモンガは体くっついてすごい甘えん坊なんだけど、気が済んだらどっか行っちゃうから。はい。なかなか寝れない時はもう諦めます。諦めてもう映画とかもう普通にもベッドから出て起きます。でも眠くなったら寝ます。僕が11人で行きたいところは、昨日みんなで話してたんですけど、温泉にみんなで行ってゆっくりしたいです。韓国語の勉強方法は韓国語で友達とめっちゃ話すことです。昆布よろしみね。へ。朝起きて一番最初にすることは、倒立前転です。自分も動物に例えると、わかんないですけど勝手にキツネっぽいかなって思ってます。コンコンゴンギッツネ。早寝派か遅寝派かというと、僕は結構遅寝派ですね。結構遅くていつも18時ぐらいに寝ます。それ早いね。それ早いっていう。早いですか。すいません。一番好きな食べ物はあんまり行ったことないんですけど、カニが一番好きです。チャームポイントはエクボです。僕のほっぺはこのくらいプニプニです。プニプニ。私の好きなところはダガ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 ダン。
すべてです。ボンボンボンボーン。はい。一番可愛いメンバーは、しょうごさんでーす。しょうごさんはいつも可愛がってくれるんですけど、一番可愛いのはしょうごさんです。ここ重要です。あんまり方言は使わないんですけど、頑張ります。はい。皆さん、今日も一日、千葉りよー。頑張りましょう。バイバーイ。おかえりなさい、フェンファン。はい。ただいま。この顔にしてください。ちょっと、好きな日本料理は何ですか？好きな日本料理はお寿司です。で、好きなネタはサーモンです。